海をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は普通列車大垣行きです。大垣まで各駅に停車してまいります。列車は4両編成です。車内は禁煙。ご例内は一番後ろの車両にございます。お客様にお願いいたします。発車間際の駆け込み乗車は大変危険です。おやめいただきますようご協力をお願いいたします。携帯電話のご使用はマナーモードに切り替えるなど、周りのお客様のご迷惑とならないようお願いいたします。また優先席付近では混雑時電源をお切りくださいますようお願いいたします。駅及び車内への危険物の持ち込みは禁止されております。車内で不審なものや行為の気づきの場合や迷惑行為を受けたり見かけられたときは、車掌または駅係員までお知らせください。また緊急を要する場合には、車内の SOS 表示がある非常ボタンを押して乗務員までお知らせください。なお、非常ボタンを押されますと列車急停車いたします。ご注意ください。各車両後ろ寄りに優先席がございます。お年寄りやお体のご不自由な方、ヘルプマークをお持ちの方、妊娠されている方や小さなお子様をお連れのお客様に席をお譲りいただきますようご協力や思いやりのお声かけをお願いいたします。この列車担当いたします乗務員は運転士森内、車掌隅田が終点大垣までご案内いたします。次は亀ヶ井です。This is a local train bound for Ogaki, stopping at all stations. The next stop is 亀ヶ井。新型コロナウイルス感染症拡大防止のため、手洗い、アルコール消毒やマスクの着用などご協力をお願いいたします。政府からのお願いです。時差通勤やテレワークによる混雑緩和、車内では会話を控えめにしていただくなど、感染防止にご協力をお願いいたします。この列車はドアの開け閉め、空調装置によって空気の入れ替えや循環を行っております。引き続き感染拡大防止に向けて皆様のご協力をお願いいたします。まもなく亀ヶ井です。出口は右側です。ドアから手を離してお待ちください。ドア閉めます。ご注意ください。
次は大宮ヶ丘ですまもなく大宮ヶ丘です。出口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。ドアを閉めます。ご注意ください。次は柏原です。
します。本日車内案内表示不具合のため不表示となっております。お客様にはご迷惑をおかけいたします。まもなく柏原です。出口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。ドア閉めます。ご注意ください。次は関ヶ原です。
まもなく関ヶ原です。出口は右側です。ドアから手を離してお待ちください。ドア閉めます。ご注意ください。次は樽井です。
もなく軽いです。出口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。ドアを閉めます。ご注意ください。次は終点大垣です。
乗車ありがとうございました。まもなく終点大垣です。1番線の到着、出口は右側です。ドアから手を離してお待ちください。井の赤坂方面、垂水鉄道線、養老鉄道線はお乗り換えです。本日東海道線大垣駅構内にて線路の安全確認に時間を要し、信号設備の不具合によって大幅な列車の遅れが発生しております。また列車の運転取りやめを行っております。東海道線ご利用のお客様にはご迷惑をおかけしております。なおこの先東海道線快速列車につきまして列車の本数を減らして運行しております。お乗り換えにつきましては駅案内放送案内表示当社ホームページをご確認ください。お客様にはご迷惑をおかけしております。まもなく終点大垣です。車内にお手荷物お忘れ物ございませんようお気をつけください。大垣です。車内にお忘れ物、買ったよう